今日も前回のリニアフレーズ、リニアエクササイズの続き後編ですね。今回10から18のフレーズを、ご紹介します。まあ、このリニアフレーズを極めるとですね、いろんなフィルインだったり、スイングルーブ、ドラムグルーブを出すときにでも、よく黒人ドラマが使うファンクグルーブだったり、ゴスペルチョップスだったり、いろんな、まあ、ソロ演奏をするときでもそうなんですけども、ちょっとテクニカルな、凄技を見せることができるので、ぜひですね、皆さん極めてみてください。それでは10番目です。次、11です。次、12。13。次、14です。次、16。次、17。次、ラスト18です。では、これをもっと早くしてみましょう。
というわけで、以上がリニアエクササイズでした。まあ、これに慣れるとですね、1から18連続でクリックに合わせて演奏してみると、とても練習になると思います。皆さんやってみてください。それではまたお会いしましょう。